はいどうも、ビップです。やってきました、ビップです。よろしくお願いします、ビップです。はい、ということで本日、即キワシリーズ第7弾になりますね。はい、もう過去を遡ること、もう7弾目です。まあ過去のね、即キワシリーズもありますんで、よかったらそちらの方見てください。すごく面白くなってますんで、勉強にもなると思います、初心者の方にはね。ということで、今回の即キワシリーズは、岡本和真選手です。はい、もう僕ね、かなり好きな選手で、まあ僕、巨人純正でやってますんで、今回はね、この即キワにして、巨人純正でリアタイしたいと思います。皆さん大好きな巨人純正、まあ巨人ファンじゃない方もいると思うんですけども、まあ純正が好きだという方がかなり多いので、純正でやっていきたいと思います。でちょっとね、遅くなったんですよね、即キワが。なのでもうレベルが64まで上がっちゃってるんですよ。今経験値 1.8 倍来てるわけで、でもう特殊能力も前回のね、岡本選手がね、特殊能力全くついてないんですよ。なのでもう今回ね、552ちょっと選球眼まではちょっとね、極意書足りんかったんで、極意書じゃない、本が足りんかったんですよね。なんか太い本が。なのでちょっと今回はね、特殊能力も上げて、もうレベルだけ上げて継承だけしていきたいと思います。で称号チャレンジですね、忘れてました。そう、岡本選手の称号チャレンジをしたいと思ってますんで、まず継承していきましょう。レベルアップや、さっきごめん。はい、ということであげます。はい、70ですね。で継承いきます。はい、じゃあ OK ですね。継承特訓中限界突破後 OK。 じゃあ行きまーす。あんまりお世話なってないけど、ありがとうございました岡本選手、前回のね。よいしょ、よし。でこれでレベル上げると、で毎回ね、なんでそんなにストック経験値あるねんって聞かれるんですけど、まあこれはね、A ランクのレベルマックスの選手を経験値変換したり、 B ランクのレベルマックスの選手を経験値変換にするとストック経験値すごい貯まるので、皆さんやってください。皆さん結構特訓に回してるんじゃないですか。僕は経験値に変えてますよ結構。はいはい、じゃあ岡本選手のね、称号チャレンジやっていくんですけど、岡本選手ね、まあ道中は無理なんですよね。けどパワーをね、僕はね B にしたくないので、できるだけパワーが上がる、でミートも上がる、まあ星4の称号が欲しいですね。でまあ岡本選手はね、アニバーサリーも出ないので、もうね今回は称号チャレンジ結構思いっきり使っていこうかな。もうアニバーサリーとかも出ないし、シリーズ2も結構まだ先になると思うんでね。じゃあとりあえず今回極意賞2つ、まあ一発で星4が決まればいいんで、じゃあいきますね。さあお願いします。シュピーンってなって、シュピーンって、あかん、なんでな、なんで切り込む、まあ、切り込んでもいいけどさ。じゃあもう一丁いきます。これちょっとなしでいこうか。さあどう、なしの方が案外シュピンってなるんよ。あれ、あかん、やばい、称号ダサい。ちょっとこれは3つつけに行きます。いい称号つけたいんで岡本選手には。お願いします。よし、来た。はい、来たバズーカ、これはいいでしょう。うん、OKOKOK、 もうバズーカでいこう。ってことで岡本選手バズーカ完成です。でリアルタイム対戦ですね。オーダーがねこのようになってます。結構ね豊富になってきたな。ここね大城選手入れたんやけど、一応キャッチャー小林選手サブで置いときます。で亀井選手もねまだ限界突破なってないんで、まあ結構現実に近づいたオーダーになってきてるんじゃないかな。まだ若林選手とか出てないでね、セカンドね、直樹でいきたいと思います、セカンドは。でファーストはね王監督の方が守備員で、一応ファースト王監督置かしてもらった岡本選手で、打順が岡本選手1番でいきます。結構豊富に使いたいので、より回ってくるように1番にします。でピッチャーが菅野選手、体力ないので CC かドスでいこうと思ってるんですよね。まあ山口選手でいこうかな今回は。特殊能力ついてないけどね。じゃあ山口選手でやっていきたいと思います。はい、やってきました、ビップです。ということでですね、本日3日ぶりのリアルタイム対戦かな。はい、で相手の投手が菅野投手、苦手。まあなんやかんやね、適当にやってるリアタイですが、いつの間にか30連勝目なんですよね。これ頑張っていきたいと思います。純正で飾る、よーし、即キワ岡本ヒット、あ、エラーした。ナイス岡本選手、いいね、即キワ企画にふさわしいね。マキ、渡辺真希、30連勝したいね純正で。OK、 あ、 A ランクの菅野さんよこれ。ミスター、早かったー、見てるよ。 OK、 見えてる見えてる、ストレートくるんじゃん、そろそろワンシームかな。おい、ボーバーボール、神田前ね、リアルタイム対戦のねアンケート取ったんですよ僕ツイッターで。うわ来てるこれ、やばい。その辺もねちょっとまた大会の時に打診しようかなと思ってるんですけどね、コナミさんに。シャーオー監督、これもしかしたらマジで早く終わってしまうかも。2試合目あるなこれ。けどこれ先行なんで、うわやべ、やでもだこれ先行なんでね、岡本選手回ってくる可能性高いよ。ここ阿部選手出ときたいな、ちょっと手入れとこう、攻めて。ピッチャーどすこいやし、現実ではいい投手ですよ、現実ではいい投手やけど、リアタイには端子はちょっとね、ふむき、はい、やった。うわー投げるよねー、ユニフォームかっこいい。ノーアウト満塁で点入らんのは野球あるあるすぎるでしょマジで。危ねー、
うわ結構打ってきそうやな、これもまた。インサイド落ちました。カットあったっけ、どすこい。うわもう一個、もう一回落とそう。高くね、オッケーオッケーオッケー、ボール球やったね、ラッキーラッキー。でね、初球ストレートは注意ね、スライダーから入るか。よっしゃー、ちょっと怖いな、シュート投げてみよう。ストライク入ったらきつい。よし、オッケーオッケー、見てくるね、やっぱりストレートいこうか。いいとこ決まって、よし。でこれでワンシームやと思わせてのフォークね。あ、これはフランな、さすがに。ワン投げてみようか。怖えな。うわーマジ？どうしよう。これ打つんかな。よっしゃ。いやー。もうちょい投げよう。決まってお願い。よし。オッケーオッケー。いやーナイス坂本選手。ロペやん。このユニフォームね、ゲットしたんですよ。かっこいいくない？横浜ベイスターズの。あとオリックスだけやわ。黒の。いやー、怖っ。ちょっとアウトコース投げてみよう。アウトコース打つんかな、この方。もうちょい投げようか。アウトコース打つ方と打たん方おるからな。あ、打ってきた。あー、よかった。じゃあ、ラスト落とすよ。山口投手、やっぱフォークがね、いいんで。うわっ高すぎ打ち。うわー、ねえな、投げる球。ちょっと中途半端なマンシーム行こうか。おっしゃい。うわ見るわ、うまいわ。じゃあラストボール、ストレートと思わせてのスライダーね。よっしゃよし、岡本選手まで回そう。ゲレーロ最強、マジゲレーロ欲しいわ。シーズン2、まあ2019シリーズ1でもいいけどね。あ、スライダーか。あ、じゃあ2019シリーズ2か。よし、落ちたでしょ。よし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 、これは岡本選手回ってくるぞ。ビアン What is love 流れてます、トワイスの。いやー今の打たないと走らんて。ゲレやん、走るわけないやん。いやミスった。いやけど落ちたんじゃん、これ。危ねえ、反応できた、ナイス。さあ大観陽ボール。よし、陽大観選手マジで好きやわ。やった、ホームランボール。まあけどオッケーオッケー、岡本選手待ってくるんじゃん。9番でしょこれ。よし、岡本選手待ってくる。ゲッツーじゃなければね。よーし、危ねえ、岡本選手待ってくる。よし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 、よし行くよ、決めるよ。あなたの企画です今日は。はい、あなたの企画なんです、あなたの番です。見てないけどね。いやー待って、ファーボールはマジでないわ。落ちたじゃん。よしよしよし、純正で飾る。よーし、速攻、あなたの番です。あなたの番なんです。全然いい当たりせんかったけど、まあ、まあまあいいんじゃない。速球シリーズあなたの打球だ。大体点入れられた後はストレート投げるあるあるね。チャンスの発動率上がったんちゃう。よし、いやーけど回られんな。よしよし、ナイス連打。さあワンちゃん、ホームラン入った入った入った。うわーって何の前やねん。今ちょっと先っぽやったな。うん、ちょっと先っぽでしたね。さあ決めたい。ストレートあるある、よし。点取られた後ストレートあるあるね、気をつけましょう皆さん。ゲレやん、点取られた後ね、棒球なりがちなんよね、こういうことね。うん、まあこの方はちょっともうあの諦めにかかってる可能性もあるんですが、よし、あと2点取って終わらそう。リアン、いやそう、まあ何があるかわからんからね、裏。じゃあセレクションの柳田選手やね、怖いな。広角ついてる、えぐい。あのね、もうね、外角は絶対投げたらダメ、リア対外角は絶対投げたらダメですよ、上手い方には。もう分かりました、もうこれ鉄則。なんかね、結構その外角使えとか言ってる方いるんですけども、何を考えてるんやと。うん、これは野球じゃないんですよ実際の。うん、結構ねあのコメントであるんですよ、お前外角使えとか結構多いんですよね。これはねあの実際の野球とは異なります。はい、なので配球はね全然違うんですよ。やっぱり相手が打てなさそうな球はどんどん投げていくっていうのがやっぱりリアタイなんで、緩急とかね正味関係ないんですよゲーム。うん、ゲームに緩急関係ないんですよね。
予想にしてなかったね、スラーブは。結構ちょっと熱く語ってますが申し訳ないです。はい、結構そういうコメント多いんでね。まあリアタイやってる方は分かると思うんですけど、リアタイ全くやったことがない方とかが僕の動画を見るとやっぱりそういう風に感じてしまう部分があるのかな。よしよし、さあラストバッター、福留選手。ラストバッターかも分からへんけど、ラストバッターと言い切るところがここは日本一の実力です。はい決めるよ、ストレートで。はい、ナイスボール。いやー、オッケー。ここでね、投げてないチェンジペです。チェンジペじゃない、チェンジペはチェンジオフペースになるんで、チェンジアップね。来るでしょ。おー、見るね、さすが。ワン行こうか。中途半端なワン行こう。中途半端なワン結構効く。あ、インハイかな。インハイ詰まってたしな、この方。よし。いやー、合わすよねー。二塁行くよねー。長引かすよね動画。どんだけ。あ、ごめんなさい、ビッコー出てしまいました、すいません。ごめんなさい、最近のね、僕のね、新ネタビッコーが出てしまいましたね。ビ新ネタ、うわやべ、めっちゃ得のついたな。こういうね、やっぱりね、あの気を抜かないことですよね。1点取られてももう中継いでいくんよ、どんどん僕は。うわ、えぐ。あ、えぐ、マジか。あ、行く、やばい。ここに来て荒れております。ここに来て荒れビップ。うわ、これはブンブン丸ちゃう。うわ、これはブンブンやわ、完全にブンブン丸。僕の小学校のチームの先輩。よしってことで勝利を収めました、巨人優勢。はい、よかった、高評価お願いします、チャンネル登録。はい、ありがとうございました。ビップでした。